どうもひろしです。みんなはスノーマンって知ってるかな。ジャニーズ事務所が放つ話題の9人組アイドルで、アクロバティックなダンスや YouTube チャンネルで見せる彼らの素顔が人気となっているんだ。第1話ではラウールさんの感動エピソードを紹介したけど、今回紹介するのはいつも明るく元気な関西弁の向井浩二くん。単独でレギュラー番組に出たり、趣味の一眼レフカメラを生かして大人系雑誌で連載するなど多方面で活躍している。ジャニーズは本当多彩だよね。そこがまた彼らの魅力を引き立てるんだよな。でも浩二くんはデビューするまでの12年間ずっと関西ジャニーズを拠点に頑張ってきて、2019年に上京しスノーマンに加入したんだ。関西から東京に行くってことは本当にいろんな苦労と決断を迫られることになったんだ。今日はそんな向井くんについて紹介していくね。向井浩二、年齢は26歳。お父さんは日本人、お母さんはタイ人のハーフなんだって。小さい頃はタイに住んでいたこともあって、国技の格闘技ムエタイを習っていたんだ。小学2年生の頃、タイを訪れたジャニーさんが偶然道場に飾られている写真を見て、直接日本の向井くんの自宅に電話をかけてスカウトした。当時はまだまだ小さくて、ジャニーさんの膝の上で漫画を読んでいたんだって。ジャニーさんから直接スカウトなんてすごいね。正式なデビューは2006年10月。奈良県出身の彼は関西ジャニーズジュニアとして入所して、お兄さんと一緒にムエタイ向井ブラザーズを結成。当時は中学1年生で、上半身裸にパンツスタイルでムエタイを披露していたんだって。その後関西ではメインとしてリトルギャングスやシャドウウエスト、そして2012年からは金冠で活動していた。金冠は向井くん、金内斗真くん、平野翔くん、そしてほぼ同時期に結成されたなにわ王子には永瀬廉くん、西畑大吾くん、大西流星くん。この頃から関西ジュニアとして BS デジタルのレギュラー番組で MC を担当していたから、知っている人も多いんじゃないかな。この二人はファンたちに何金と呼ばれ一緒にやっていたんだけど、2014年に関西ジャニーズジュニアの先輩であるジャニーズウエストがデビュー。2015年には平野くん、永瀬くんの東京移籍や金内くんの事務所退所が重なってしまい、一部のファンから関西ジュニアはメイン不在の焼け野原状態だと言われていたんだ。平野くんと永瀬くんって後のキング&プリンスだよね。彼らも関西ジュニアだったんだ。それにしても焼け野原ってひどい言われようだな。そんな中、向井くんは西畑くん、大西くん、そして先輩の室龍太くんらと4人で新たに関西ジャニーズジュニアをメインで引っ張っていくことになったんだ。向井くんは歌やダンスはもちろん、 MC として番組を回すトーク力を身につけるようになった。そして他のメンバーも必死で頑張って、関西ジャニーズジュニアは再びメキメキと頭角を現していった。だけど2018年10月、ある日向井くんのところに友達から電話がかかってきた。なにわ男子できたぞ。なにわ男子、初めて聞く名前だった。以前からファンの間で噂になっていた関西の新しいユニットのことなのだろうか。向井くんはすぐマネージャーに電話をした。俺は浩二は選ばれてない。もう涙が止まらなかった。関西ジャニーズジュニアで4年ぶりに結成されたユニットなにわ男子、メンバーは焼け野原と呼ばれた関西を一緒に盛り上げてきた西畑、大西くん、そして弟のように可愛がっていた後輩など全部で7人だった。その中に向井浩二の名前はなかった。選ばれたメンバーにはおめでとうと伝えても気持ちは複雑だった。もう辞めたいという気分になって、先に引退したお兄さんにお笑いをやると相談したり、自分のファッションブランドを立ち上げようかと考えたり、一方ではジャニーさんに電話をかけて何度も相談したり、正直自分は何に向かっていたらいいのか、何を目標にしていけばいいのか全然わからなかった。そんな向井くんを励ましたのは滝沢秀明さんだった。向井、来年の滝沢歌舞伎には出すから、お前は堂々としていろ。堂々としていたつもりでも顔に出ていたのかもしれない。向井くんは滝沢さんのその言葉に助けられた。考えてみれば、向井くんがスカウトされた小学生の時、ジャニーさんが紹介したいと引き合わせたのが滝沢秀明さんだった。その頃から深い縁を感じていたのかもしれないな。
滝沢歌舞伎は2018年に芸能界引退をした滝沢さんに代わって、2012年からシリーズに連続出演していたスノーマンがメインを務めることになった。スノーマンはもともと2009年に結成されたミススノーマンを経て2012年に結成された6人グループだった。アクロバットとダンスを得意とし、単独公演を成功に収めていたものの、まだ先輩グループのバックで踊ることの方が多かった。向井くんも関西ジャニーズジュニアの時、滝沢歌舞伎でスノーマンと一緒の舞台に立つことがあった。オーディションを経て出演した2018年、名古屋みその座公演だ。ダンスやアクロバットではスノーマンに負けてる。でもがむしゃらに気も使わず頑張りたい。元気、人柄、根性では負けない。向井くんも関西ではダイナミックに踊れるダンサーと定評があったけど、稽古場で滝沢さんに大きく踊れ、もっとと喝を入れられ、最初はえと感じたという。だが全体の稽古が終わって振りを固めていると、滝沢さんも同じように最後まで残っていた。滝沢さんはもっと頑張ろうとなれる怒り方をする。その滝沢さんが今回は自分を励ましてくれた。堂々としていろ、お前はもうこっちだから。滝沢さんの言うこっちとは一体何なのだろう。その理由はやがて彼の耳にも入ってきた。デビューから12年、ずっと大阪の芸能界で活躍をしていた彼は、ある大きな決断をすることになった。2019年1月、なにわ男子をメインに関西ジャニーズジュニアは大阪城ホールで2日間公演を行った。その最終公演の朝、関西のメンバー全員に向井くんの決意が明かされたのだ。楽しかったですか？関西ジュニアが大好きですか？この日が向井浩二にとって関西ジャニーズジュニア最後の公演となった。そして2019年1月17日、滝沢さんがジャニーズジュニアのプロデュースを行う新会社ジャニーズアイランドを発足。そこで発表されたのがスノーマンの新メンバー3人の加入だった。その新メンバーとは、若干15歳の少年忍者ラウール、宇宙シックスの目黒蓮、そして関西ジャニーズジュニアの向井浩二だった。正直6人組のスノーマンを応援していた人たちも、複雑な感情を抱いたファンも多かっただろうし、関西ジュニアから応援していたファンも関西から離れないで、これからの関西ジャニーズジュニアはどうなるのと心配する人も多かったように思う。だけど2019年3月、スノーマンは9人になって初めてのソロコンサートを行った。この日のステージに立った向井くんはこう言った。スノーマン最高、僕はスノーマンに入ることができて幸せです。その時向井くんは 100% の笑顔を浮かべて笑っていた。ずっと関西を背負って立っていた彼が上京し、新たな世界へ立ち向かっていく。きっといろんな思いを乗り越えたのだろう。その姿を見学していた同期の重岡大樹さんはこう語っていた。向井浩二は関西と東京をつないでくれるやつだ。そう言われてきっと向井くん本人も嬉しいだろうね。そして6月、ジャニー北川さんが病に倒れた。危険な状態が続く中、滝沢さんはジャニーさんの病室にスノーマンとストーンズのメンバー全員を呼んだ。ジャニーさんが倒れる2日前に2人で話し合って決めた内容を、ジャニーさんが聞こえる場所で話そうと決めたんだ。それは2組同時 CD デビュー決定の報告だった。その話を聞いた瞬間、向井くんの目に涙がこぼれた。ジャニーさんが決めてくれたデビューなんだ。ジャニーさん、滝沢さん、関西ジュニアのみんな、そして新しい仲間として受け入れてくれたスノーマンのみんな、自分の思い悩んだ過去やいろんな思いが涙となって溢れ出したのだろう。その後ジャニー北川さんはこの世を去った。そして2020年1月22日、スノーマンはメロディアスなダンスチューン DD でストーンズと同時にデビューを果たした。その後の活躍ぶりはもうみんな知ってるよね。ジャニーさんもきっと天国で喜んでくれているはずだ。実はデビュー直前、スノーマンのメンバーとして浩二くんはインタビューでこう語っている。俺はスノーマンのファンだった人も新しくファンになった人も愛したいし、俺のことを好きになってもらいたいんだ。そして俺は新生スノーマンファンのみんなを笑顔にしたい。向井くんは本当に愛にあふれた人なんだね。彼が一体どんな思いで関西から東京へ来たのか少し分かった気がする。
確かに明るく元気だけれど、決してそれだけじゃない。いろんな悲しみや切なさを乗り越えたからこそ、みんなを笑顔にしたいと強く思っているのかもしれないね。そしてそんな向井くんをはじめ3人の新メンバーを受け入れてくれたスノーマンの存在も大きい。これからますます大きく羽ばたいていくのだろう。個性的なメンバーの中で光り輝くスノーマン、そして向井康二くんからもう目が離せない。